緊急地震速報。新潟で地震、予想震度0。佐渡付近、マグニチュード 3.6、最大震度2。マグニチュード 4.0。第3波受震。震央。佐渡付近。深さ 10km。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は20秒以下。マグニチュード 4.1。第4波受震。震央。佐渡付近。深さ 10km。現在地の予想震度。0.0。主要島はすでに到達している模様。震度0、福島、新潟、長野。震度1、石川、新潟。最大震度1の地震が発生しました。石川で地震、予想震度緊急地震0。速報。石川県西方沖、マグニチュード 3.5、最大震度2。第2波受震。震央。能登半島沖。能登半深さ島沖、 10km。マグニチュード現在地の予想震3.0。度。0.0。猶予時間は30秒以下。
震度1、石川。最大震度1の地震が発生しました。